国経済が、失速しつつあると、うん、で今や、成長率も 4% 台まで、ね、低下していってますし、まあ国営銀行のねやっぱり借金もどんどん膨らんでいってるんじゃないかというようなことを分かるのが進まないと。米中会談にね、習近平が、まあ、やっと応じてですね、関心のまたくぐりだと思いますがね、この関心のまたくぐりをね、共産党のトップだからできたとも言えるし、これはやっぱり、自国の経済が今危ないからですよね。まあね、日本人も世界中の人もね、中国経済ってのは大発展してるんだということを理由にしてですね、実際は大バブルをね認めてきたわけだから、日本のバブルが潰れ、それからその陰にあったね、そのアメリカの QE3 っていうか、世界の先進国がだから責任があるってわけじゃないけども、緩和マネーってね、緩和ケアっていう言葉があるけど、金融緩和マネーが、まあ、日本どの国ももう先進国はじゃじゃ骨にすることを出してるわけですよ。でそれが逆に言うと自国のねデフレ傾向を呼んでるわけです。それはね、でまあそこのところのお金をね上手に使って、中国は経済的近代化を果たしていったということに、なっていますが、現実にはですね一番の問題は労賃がね上がってしまってもうダメなんですよ。そこに投資してみてもね、そうするとやっぱりマネーっていうのは自分のマネーか他人のマネーか、金利のつく金か金利のつかない金かっていうことになってくると、まあ日本を中心にですね中国に、工場を作ったと、その時にどっとお金を出しますよね。それを上手に使って近代化に使っていたということになっていたんだけども、現実にはその中国共産党の幹部がですねその間で儲けてたということがですね非常に大きな意味を持ってきて、この3月ぐらいからですねその消費もダメになってるっていう、その消費がダメになってるっていうのは、日本はですねバブル崩壊後どうして景気が悪くなったのかってね、当たり前のことのように思うけども、非常に大きなことはね、官官接待の中止っていうのをねしたことが、まあ私はね日本の地方景況がね悪くなった最初だと思います。大きいよね。それと同じことなんですよ。それでね、それについてはエコノミストもね、そんなに大きなことかなっていうことを言うんだけど、それは決してそうじゃなくて、日本はただの宴会だけど、ね、桁違い、その桁違いの意味っていうのはね、賄賂もそうなんだけど、賄賂を取ってね、つまり共産党ってそんなに立派なシステムじゃなくて、自分の部下たちにですね金を与えたりしないと言うこと聞かない人たちなんですよ。それはスパイをする特務にしても何にしてもね。だからその汚職やですね、いろんな変な事件の温床であるという以上にね、まず飯食う。で、飯どころかですね、別給料だったっていうね。清廉銀だって言ったら。要するに、政党が渡す手当だと。そういう状況になってきたっていうことと、まあ、それとね、もう一つ、まあ、これは私のね、見聞を言うのもおかしいけども、中国ってやっぱりね、都市部の賃金は上がったかもしれないけども、みんなね、鋭角 C だから豊かになったって言うけどね、まあ、土方とは言わないけどね、各さ、観光に行くところ その博物館の掃除をしてる人とかね、そういう人がどういう昼飯食べてるのかって言ったら、日本のですね、昭和30年代なんていうもんじゃないよ。ね、チベットとかね、新疆ウイグル自治区っていうのはね、昔遅れてたからどうだこうだって言うけども、
の辺は最貧国ですよ。ネパールの一部に最貧国がある。それとね、チベット、隣にあるチベットとね、どれくらい違うかって同じですよ。同じに決まってんだから、それ歴史的に見て。それがですね、これから動揺を始めるわけだから、確かにね。そこで今年の秋からは中国のその経済不況が日本を襲います。日本の輸出が、それで、ね、日本の輸出とか日本のお金が、投資がね、行く先がね、なくなるっていうことは、そのこと自体が日本にと、日本の経済にとって大きな問題ですから、ヨーロッパがダメになった時に一番傷ついたのは、それは中国なんですよ。一番輸出してたんだから。今度は中国がダメになった時に一番傷つくのは日本の投資ですよ。中国に対するお金が回っていかないんだから、それは一番困ることになるでしょうね。それが半年続くかどうかって分かんないけども、これはやっぱりね、まあ30年中国は発展してきた中で、日本はそれなりのね、それもちろん利益があったことも事実ですよ。だから私はね、こう思ってるの。革新的利益政策でね、まあ、尖閣諸島は攻められてるんだから、そんなに親しくならなくていいよと。で、親しくなること、ね、中国がやっぱり日本経済に大切だって言ってるのは、それは丹羽大使がそうであるようにね、輸出とか海外投資で儲けてる、経済界の方々、これ実は巨大なもんなんだよね。巨大なもんなんだけど、少なでも経団連会長も、冷たいでしょ、安倍さんには、ね、それはこの問題があるからですよ。だけど、またこれをね、ガチャガチャね、国内の清掃の具にしてね、経済界とね、自民党との対立みたいな話になってきてね、泥仕合を演ずるよりは、まあ、冷静にですね、そういう自分たちの状況をディスクロージャーして、中国からはですね、手を引かないとね、戦前もそうなんだけど、こうやって仲がいいとか悪いとかって変なことやってるうちにね、あの国はね、でかいから、それはね、インドネシアぐらいでさ、人口が一生、やっぱり向こうが多いけどね、 1.5 倍もないぐらいのところだったら突っ込んでもなんとかなるけどね、私は中国が動乱に近い状況になると思います。今年不況が来て、それを調整できなくなると、すでに動乱は起きてるわけですから、ストライキみたいなものはね、ありえないぐらい、普通の国だったらありえないぐらい起きてるんだから、そこのところでね、やっぱりどっかでね、まあ、撤退というかですね、そういう問題を含むいろんなことが、ね、起きてくる。まあもちろん民間はそんなに突っ込みはしないだろうけど、もはやね、その時に政府がですね、いろんなことを言い出したらね、わけがわかんないから、まあ適当にいい機会が来たなとで思っています。そして、私はですね、中国のことを研究してでね、一番思うのは、それは外務省、日本の外務省の考え方とはとも違うというのは、 NHK の番組を見てるとあれなんだけど、蒋介石政権っていうものね、あまりにも日本人はね、当時からですよ、ものすごく立派なね、経済力のある政権だっていうふうにね、思い違いをしたんですよ。なんでもない政権、要するに政党のね、政権ではあるけども、別に国内全体の選挙で通ってきたわけでもないしね、だいたい国家予算がちゃんと立てられなかった政権なんですから、それをむしろね、軍部の人たちがね、軍部の中の中国と戦争しようっていう方と戦争しないっていう方の両方がですね、なんかやっぱり
これ一種のね、半分の国のね、中国コンプレックスなんだよね。でね、やっぱりね、侮るのもダメだしね、突っ込むお金をなんか投資も突っ込むのもね、もうダメな危険水域にね、達してると思うので、中国との問題っていうのは韓国の問題と違ってね、韓国に投資したり、あるいはサムソンとね、サムソンにどこかが買われたってね、日本の会社が買われたところでね、どうってことないですよ。やっぱり中国問題っていうのはね、よほどこれちゃんとしないとね、情報管理を。これはもうね、元も子も失う。それはね、うん、今この話でね、徳永先生がやっぱり、この歴史認識の問題で、やっぱり中国の孫文の段階からね、やっぱり中国には、近代的な法体系が全くなかったから、うん、いろんな面でね、日本から、まあ、法体系の盛り上げだし、うん、経済の専門家だってね、米市の食堂だってね、世界か、うんの一応家庭教師としてこれ言ってるわけでしょ、うん、これでも一生懸命警察制度だって、現役者とかね、この辺りの、うん、まあ大陸農民のね一派が警察制度を作ってるわけですからね、うん、で、蒋介石の政権の場合だってだいぶ入って、うん、やってますよね。そう、現在のじゃあ中国のね、あの共産党のね政権が本当に政府的なね、国際法とか、それから、経済思想的なものをね、しっかりと認識するかといったら、そうじゃないと思うんですね。国家経済学というね、国家経済学だから、ね、社会主義、国家経済学だからさ、そんなものがね、この、資本主義のね、インターネットの猛烈な形とね、なんかうまくやっていけるはずないしね。それで、つい最近私ね、尾崎にね、学童のね、日清戦争論というのを、読んでて、びっくりをしました。日清戦争の段階でもね、やっぱりこの尾崎は中国の、つまり、賄賂はもうひどすぎると、うん、当時の清国政府がね、なんかフランス大使館の側溝のね、建設を、何万両かで、4万両ぐらいでね、この共和国地、実際、そのうちにの工事費は、なんとこの1万5000両で、あとの2万5000両は、全部役人がね、ポップの値段と、こんなもんはひどいね、国家ないというふうに、どうするかですね、やっぱり、もともとそういう中国政府がね、もう3000年の歴史の中でし、修練金とかなんとかっていうのがあって、これは賄賂もらったらいけませんよっていうためのお金をね、役人に出してるらしいんで、それくらいね、賄賂がもう、日常産事になってるということで、それと昨年辞めた例の文化法の問題とね、重ね合わせると3000年やってしかってないなっていう感じがするんですよ。やっぱりね、鳩山由紀夫さんがね、尖閣についてね、まあ、言ってることの9割は間違いではありますけどね、ああいうことってね、まあ、私はもう少しの方知ってるんで、言うとですね、海路宣言っていうのはね、その確かに海路宣言っていうのはもう、蒋介石の権力がね、一番強かった時なんですよ。それで、ルーズベルトは蒋介石のことを全部知らなかった。そのくらいのね、政権なんですよ。重慶っていうところでね、日本と戦うために何とかやっただろうっていうけど、アメリカ人はまあ、それはね、日本軍以上にね、あるいは日本の長命政権以上に、一時相手にしてない政権なんですよ。だけど、それをね、彼は、そのピカピカな政権にするために蒋介石ってのはものすごい努力をしたのって珍しい中国人なんだけど、それがどういう取引をアメリカとしてたかっていうね、重慶から日本まで空爆ができたんですよ。で現実にそうされてるんですよ、それをね。
で、それがあのところがアメリカ海軍の方がね、太平洋を島伝いにしてね、日本を爆撃するっていうね、基地を求めてたわけですよ。で、そしてもうすでにですね、海洋宣言が行われてる時はもうあの島伝いに来ててね、で、それでもまあね、蒋介石呼ばなきゃまずいじゃないかって言ったわけ。そこで、どうするんだってこう聞いたんだよね。そして、確かにね、沖縄はいらないのかって言った。だから蒋介石はね、その時ね、自分がもうね、捨てられちゃうわけですから、アメリカに最後。それがだから共産党が勝つのはそういうことなんですからね。その時に、沖縄はね、いらないと。で、その時に、ベトナムはどうなの？ベトナムいらない。で、今度、ヤルタ会談になった時、呼ばれなかったんですよ。そういう状況の中でね、その沖縄はとか言ったっても、島のことなんかですね、考えられないところでね、野蛮なことが行われただけなのね。で、ヤルタ会談というのは、この何がね、そういう領土論から言うとね、その結局、ロジュン、タイデン、ダーレン、これはもともとソ連のものだったという感じがヨーロッパ人やアメリカ人にあるわけですが、紹介、スターリンにね、ダーレン持っていけよと、ルーズベルトは言ったんですよ。それをまたね、この因果を巡る話なんだけど、トルーマン大統領がこんな約束してたのかっていうことで冷戦が始まる。で、今度じゃあそこでね、大連の、満州、大連の人たちの日本人の運命はともかくとして、その問題なんだけど、蒋介石はね、その後ね、日本との提携を模索するんですよ。それが妙品でしょ。妙品事件。だけど、その時に、その過程でね、やっぱりな、アメリカ軍がね、どこに上陸してくるのか、要するに200万人のまだ生きてたね、ピンピンしてた軍隊をなんとかするために、その上海に上陸するのか、台湾に上陸してそこをベースにして、沖縄よりいろんなものがあるから、そこをね、取って、日本を攻めようかってなった時に、そのどっちも蒋介石にとってはね、苦しい選択なんだよ。もうそれをやるとメンツがないから、メンツの国だからね、その時に政権の座から降りなきゃならん状況になった。そこでその次に蒋介石が言ったのはね、沖縄台湾の信託統治領、そういうのをしてくれっていう、前言を少しやや広がやすんですよ。でもそれがね、沖縄が信託統治領になった一番の理由なんですよ。で、そしてだよね、そういったためにね、今度は沖縄が地上戦をすることになったのはそのためなんです。だからね、やっぱりね、非常にね、沖縄っていうのはね、不幸な状況に置かれたんですよ、その終戦の時に。で、そのことをですね、知らずにあんなこと言うっていうのはね、やっぱり沖縄の人は怒るべきだね。もう一遍、鳩山さんを。部分的にことを知ってるだけのね。で、その研究っていうのはね、沖縄にはあります。沖縄の、歴史学では、海路会談の結果、沖縄がこうなったっていうことは書いてある方がちゃんとあります。だから、政治家がですね、ちょっと言われてね、言うにはね、やっぱりちょっと重すぎることなんだけど、まあしかしそういうことを逆に言うとね、日本も誰も知らないよね、沖縄の人以外。ただね、これもまた奇妙な話なんだけど、外務省が出してる、日本、外交文書とかはね、もう全、何百冊のね、中で、琉球の処分問題とかとかではね、やはり細かく書いてますからね。で、このアジア太平洋資料センターでね、今やね、詳細にね、外交文書をね、出してるしね、もっともっとやはり政治家もね、でもマスコミのやり方ね、勉強せんといろんなことだけども、まあね、今の新聞社の体制ではね、
上がってるのあるもんね、人がよ